庁をご覧の皆さん、こんにちは。私、司会ナビゲーターを務めさせていただきます、大久保真理子です。よろしくお願いします。さて、本日の台湾旅手帳は森林茶郷風情の旅と題してお送りしておきます。台湾の中部、南東県のルーグー郷と竹山鎮は、広大な山々と森林において美しい渓流や豊かな生態系を形成しています。渓谷美を誇る天庭、竹林が名物のシャオハン天、幻想的な佇まいの万葉仙林のほか、標高1600メートルを誇る三林市森林パークは動植物の宝庫とも言われています。今日はどんな自然が織りなす絶景に出会えるんでしょうか。そしてタイトルにもありますように、台湾はお茶の生産地として世界にも有名です。台湾茶の種類は豊富な上、お茶作りの技術においても優秀で世界に知られているんですね。そして特に無発酵の緑茶と紅茶の中間にあるウーロン茶が多く、例えば蜂蜜のような香りがする東方美人茶や、お花を思わせる高山ウーロン茶など、発酵の度合いによって風味も様々な大きな特徴があるんだそうです。台湾茶は中央山脈が島の中心を南北に貫くため、海抜が高いところは涼しく、寒暖差により霧が出るなど、お茶作りに最適の環境になっています。また特に朝晩の寒暖差が激しいことから、茶の木の生息が緩く、葉が厚く、お茶の甘みと旨みを引き出す成分ペクチンが豊富に含まれているため、それによってお茶もとても美味しくなるんだそうです。本日の台湾旅手帳は、そんなお茶好きの皆さんにも見逃せない内容をお送りしていきます。それでは皆さんを秘境と台湾茶の世界にご案内してまいりましょう。台湾の中高年層が一生のうちでとても印象に残る場所といえば、チートー大学地でしょう。したがってチートーは自然にあふれた若いカップルの新婚旅行先に最適な場所です。今回の台湾旅手帳では、1号1県道の1森林茶郷風情の旅と題しまして、皆さんに台湾中部の最も有名な観光名所を案内いたします。南東県竹山鎮から始めましょう。こちらは観光スポットが多く点在しています。ルーグーの東は低山に隣接し、キリンダン、タイダーフェニックス自然教育区、そして首都森林遊楽区妖怪村防遊森林と三林市森林遊楽区を含みます。コンテンツはとても豊富で素晴らしいです。最初のスポットは、お茶の故郷と言われているルーグーに行きましょう。東京ウーロン茶はルーグー郷にあると言われています。中山鎮のリンフォン地という慶長道光21年1841年に福建省の教師に合格した人が、美しい錦の衣服をまとって故郷の田舎に帰るとき、ついでに武井さんから精神ウーロン茶の苗36株を持って帰ってきました。その中の12株は東町産の林山県氏が栽培に成功し、農園に繁殖しました。東町ウーロン茶の生産地は、ルーグー郷のジャンヤーチュー東町麓の一帯にあり、標高600メートルから1200メートルの山の斜面にあり、
涼しい気候のため年間降水量は豊富です。肥沃な土壌と穏やかな日差し、日中の曇りが多いことから逆にいいお茶を栽培するのに最適な環境です。爽やかな香りと芳醇な度越しが独特な味わいに仕上げています。全台湾のお茶産業で早朝ウーロン茶が一番知られています。東朝山麓にある湖は有名な麒麟潭といいます。麒麟潭を開拓してから160年の歴史があり、地元住民はここを大水堀と呼んでいます。ウーロン茶の原産地東朝山と麒麟潭の間にあります。面積約13ヘクタールの人工地、もともと田んぼの灌漑用水の池でしたが、景色が美しかったため南東八景勝地の一つとなり、緑色の湖はまるで鏡のようで見とれるほどの絶景です。湖の周囲に緑茶の木が植えられ、静かで優雅な田園風景が広がっています。湖畔の周りに平坦な散歩道があります。ウォーキングやサイクリングに最適です。麒麟潭からわずか 3km、 フェニックスバレーバードパークのそばに台湾大学フェニックス自然教育公園があり、ここは台湾大学農学部が長年営んできた実験パークです。今は民間経営に委託されています。台湾大学実験森林管理所に所属しているこの清水公園リンクのフェニックスティーガーデンは総面積約15ヘクタール。その中でお茶畑は5ヘクタールを占めています。シダ植物園は 1.5 ヘクタール。園内にお茶を栽培する畑があります。景色はとても美しいです。景観遊歩道の大高点に登れば、ここから見下ろし、広々と眺望できます。園内には茶園歩道、桜浜歩道、森林歩道など四大散歩道があります。それぞれ異なった特徴を持っていますが、唯一同じなのは視野が広く、おとぎ話の国のような美しくファンタジーな様子です。近年桜のブームで、この自然生態教育園区が国内で重要なお花見スポットとなり、園内のボンヌ座心石段歩道に沿って約300本の河津桜が植えられており、国内最大河津桜を観賞するのに最適なスポットになっています。ボンヌ座心石段歩道は山に沿って約45度の坂道で開墾され、階段の両側に心酔わせるピンク色の河津桜が植えられています。多くの桜愛好家が日本にお花見をするとき鑑賞するのが伊豆半島の河津桜です。
ルーブルタイダーチャエンはきっと皆様にご満足していただけるはずです。お茶の香りと桜の自然の美しさを堪能してからは1号1号線に沿って進み続けます。車で約20分のところに道路の両側に緑のスクリーンが見えます。これは人が近づいていることを示しています。本日の台湾旅手帳は森林茶郷風情の旅と題しまして、素敵な風景をご案内していきます。さて、シャンネンシーは竹山鎮と琉球峡にまたがっています。かつて阿里山林業の従業員宿舎があったエリアでもあります。首都から阿里山に至るルートの途中に位置し、登山道の休憩ポイントで宿泊するハイカーも少なくないそうです。国有地ではありますが、民間業者が1973年に政府から借り受け、森林公園として開発されて人気のスポットになりました。地震のため4年間閉鎖されていましたが、2003年に再開し、山林市遊楽パークとして多くの観光客に人気のスポットになっています。園の敷地は34ヘクタールに達し、標高は1600から1800メートルということです。年の平均気温は約20度と、四季を通してとても涼しい、過ごしやすい気温になっています。そして清流空ブー、イソイソ、山林市港、薬科園のほか、世界に誇る松竜岩プーブーを有します。滝の奥には幅68メートル、奥行き25メートル、高さ30メートルという洞窟があり、内部には鍾乳石やツバメの巣が展開しています。崖沿いの遊楽道を進むと、マイナスイオンをたっぷりと浴びながら滝の迫力とみずみずしい空気を体感することができるんです。そして四季を通じて様々な草花を見ることができる薬科園、春はさくらんぼ、夏はアジサイとドウダンツツジ、秋はモミジ、冬はハボタンと折々の変化、美しい四季を堪能することができます。ハボタンと宿泊施設は多彩で、ぜひ一泊して流れのようなホタルを観察するのはいかがでしょうか。満天の星空とともに都会では味わえない自然の魅力を堪能できるはずです。竹山鎮とルーブー峡にはその他にも多彩な名所が点在しています。太極渓谷の名前は S の字に流れる渓流が道教のシンボルと言われる太極図に似ていることに由来しています。勇壮な景観美は西部のタロコとも言われているそうです。渓谷の両側は20メートルの落差があります。この困難な工事のために南東県は2004年日本から技術者を招き、当時としては台湾初、世界でも2番目となる階段式吊り橋の構築を建設作業してきました。長さは1306メートルの吊り橋に206段の階段があり、深さは100メートルの渓谷を渡ることから天堤イコール天へ昇る階段と名付けられました。園内の遊歩道は全長4キロメートルです。沿線はバラエティに富んだ自然景観を楽しむことができます。切り立った岩壁や竹林、巨石の織りなす風景はまさに神業と言えるでしょう。竹山鎮に隣接するルーブー峡、こちらはシャオハン天風景区がおすすめのスポットです。孟宗竹の竹林に覆われたこの一帯ではかつて激しい戦闘が展開しました。1786年、清朝の圧政に住民が蜂起した林宗文事件、
その最後の戦場となったのがこの場所なんだそうです。2004年に遊歩道が完成すると、この土地の人々は大型の将棋盤を設置しました。石造りの将棋盤は対局が決着していません。これは林宗文が掲げた棋が未だ成し遂げられていないことを示しており、棋に一棋、棋に準じた林宗文を記念したものなんだそうです。この戦場の遊歩道は長原線生態歩道へ連なります。孟宗竹の広大な竹林には澄んだ渓流が流れており、観光客は石造りの階段を進みながらゆったりと竹林の風景を楽しむことができます。運が良ければ台湾固有種の雉の一種、山鶏の鮮やかな両フスを見ることができるんだそうです。首都プーと森林遊楽区は南東県ブーブー郷フェニックス谷の山麓に位置しています。首都という名は北星系の源にあるからだそうです。標高1150メートル、約2500ヘクタール、台湾大学の実験林場に属します。園内には紅ヒノキ、イチョウ、ヘンパクなど珍しい樹木があり、理想的な森林浴場ともなっています。三方が山に囲まれ、気候は一年を通して涼しく、桃源郷のような竹林は台湾で最も人気のある森林レクリエーションエリアです。年間を通して観光客が絶えません。主なスポットは大学地、イチョウの森、青年活動センター、バンブー、そして首都仙木、孟宗竹林、紅ヒノキなどがあります。首都森林遊楽区内の大学地が園内で最も有名な拠点です。エメラルドの水面に湾曲したアーチの橋がかかっています。緑色をたたえた湖面に映る周囲の山水、さざ波が立つ大学地が詩や絵のように美しく、地畔に古い木が空高く突き抜けて、素敵な景色はロマンチックな風情を増します。観光客に愛され、首都森林遊楽区の大学地は人工と自然が完全無欠に融合しています。野生の楽しみもあり、人工の美しさもあります。これがまさに首都が一番奥深く計り知れない味わいのスポットです。大学地のそばに飲食エリアがあり、歩き疲れた時や腹ペコの時に温かいコーヒーや各種の火鍋を楽しむことができます。寒い冬にここに来ると、真冬にある松明のように暖かく、首都森林遊楽区内には多くの森林浴歩道があります。乾燥するために少なくとも2日間かかります。なのでここに来る場合、時間がある限りはぜひゆっくりと観光を楽しんでいただきたいと思います。そうしないと首都の自然の美しさを堪能できません。首都でのんびりと呼吸をして、ピットンチッドやマイナスイオンの空気を吸う以外に、その他さまざまなことを体感できます。目を凝らして観察し、本気で体験をすることで、きっといろんな場所で驚きを感じるでしょう。早朝の首都は野鳥観察のパラダイスといえます。
広い森にはいろんな鳥がいます。運が良ければ野鳥と出会えます。シトウで最も有名な台湾杉はシトウの一大特色です。まっすぐ大きくそびえ立つ台湾杉、ほとんど約20メートル以上の高さに達します。台湾にちなんで名付けられた世界で唯一の植物品種です。そして台湾杉のほとんどはシトウに集中しています。シトウ森林遊楽区では観光客が台湾杉の美しさを鑑賞できるように、台湾杉歩道に台湾唯一の森林空中廊下を建てました。訪れる人がくねくねと伸びた杉林の頂点で散歩し、下を見下ろすことができます。木の頂点から俯瞰する経験が珍しく、台湾杉歩道では風光明媚な竹林歩道を逃すことはできません。シトウは台湾孟宗竹の最大産地です。世界の60種類弱に及ぶ珍しい竹がここに生息しています。もちろん雑木林や竹林以外、園内の至る所に大小のフラワーガーデンがあります。四季折々に美しい花が咲き乱れ、訪れる多くの人々を魅了します。本日の台湾旅手帳は、台湾森林雑居風情の旅と題しましてお送りしています。さて、日本でも大人気、そして花粉症などのアレルギー抑制効果もあると言われているおなじみの東京ウーロン茶。こちらの東町ウーロン茶の故郷である台湾の南東県には、東町ウーロン茶が楽しめる茶系文系館があるんだそうです。この東町ウーロン茶の本場でウーロン茶の名の歴史を学べるだけでなく、東町ウーロン茶アイスなどのグルメも味わうことができます。東町ウーロン茶の故郷南東県であるルーブー教農会茶芸文化館では、入場料無料で楽しむことができるお茶の展示会、そして販売所があるんだそうです。1996年にできた茶芸文化館の敷地面積は約200坪、1階のルーブー教の農産特物センターおよび販売部、2階は茶芸文芸館の展示ホール、そして茶芸教室とレポート展示センターの3つのコーナーに分かれています。そして3階は農林業の展示センターで、農具や製茶器具なども展示されています。東町ウーロン茶は清の時代に福建省から台湾に移植されたお茶で、百数年の歴史があります。東町ウーロン茶は清新ウーロン茶の品種に訓練される半発酵ウーロン茶だということです。主に茶芸文化館のある南東県のルーブー郷で栽培されています。東町ウーロン茶にはアレルギーを抑制する効果があるだけでなく、脂肪を分解したり活性酸素を抑制したりする効果もあるんだそうです。東町ウーロン茶は花のような優しい香り、そしてすっきりした味が特徴。癖がなくて飲みやすくて、日本の方にも好きな方が多いんだそうですよ。でも日本でこの東町ウーロン茶を買うと、やはり台湾よりも値段が高くなってしまうそうです。ルーブー郷は東町ウーロン茶の産地ということだって、お値段もお手頃なので、東町ウーロン茶のファンの方もぜひ台湾のルーブー郷で台湾茶の歴史を学びながら、美味しい東町ウーロン茶をいただけるスポットなので、おすすめしたいと思います。1階では茶葉が販売されているだけでなく、試飲もできるようになっています。仕上げ工程で取られる茎の部分に使われた茎茶も試飲することができるんだそうです。なかなか珍しいですよね、2階3階では東町ウーロン茶についていろいろ展示があります。
ウーロン茶の歴史、種類、お茶の入れ方、茶器など農具、それらの写真パネルを実質も実物も使って一緒に説明されているんだそうです。大きな茶器のオブジェや茶畑で茶摘みをしているような写真が撮れるコーナーもあるので、記念写真にもいかがでしょうか。そして2回3回でウーロン茶について勉強した後は、ルー宮郷の農会オリジナルの陶彫ウーロン茶アイスをぜひ味わってみてください。味はほろ苦くてちょっぴり甘くて、茶葉がしっかりとして入っているアイスなんだそうです。中国茶芸をやりたいと思っているけど茶器が高いなとお悩みの方は、1階の販売部の茶器コーナーをおすすめします。農会がやっている茶草南東の茶芸文化館ということだけあって、どれもお手軽な価格で茶具を買うことができます。そして空港や町のお茶屋さんよりも種類が豊富なので、きっとあなたの気に入る茶器が見つかるはず。台湾を代表する特産物といえば、まずウーロン茶を思い浮かべる方が多いと思いますが、それほど知名度の高いウーロン茶、その中でもいろいろな効能が期待され日本でもよく知られているのが陶彫ウーロン茶です。茶芸文化館はそんな陶彫ウーロン茶の全てが詰まったスポットと言えるのではないでしょうか。皆さんも陶彫ウーロン茶の本場にあるお茶の展示場販売所へ行って、ほっこりとした気持ちになってください。近年新たな人気スポット妖怪村は、地頭森林遊楽区の側門の付近に建てられ、和風建築の商店街が林立します。地頭森林遊楽区の出入り口のそばに位置し、地頭森林遊楽区のスケジュールが終わってからレジャーショッピングに最適な場所です。今は地頭の新たな観光名所となった地頭妖怪村は、古い伝説があります。松林勝一と運氷を記念するために至る所に彼らの彫像が見られます。和風建築に可愛く奇妙な妖怪たちと和服姿の店員たちが、濃厚な和風を漂い醸し出して、まるで日本の商店街にいるようです。商店街で最も代表的なのは久保田ベーカリーのパン工場で、最も有名なのは人かじり猫パン。焼き上がりの独特な香りが漂います。毎日焼きたての限定販売です。食べたい方はぜひ並んでください。東151県道は地頭から東59県道に20分走行し、ブリューズを通過すると右側に路上で豪遊森林の送迎車の看板が目に入ります。ここが豪遊森林の送迎車のバス停です。10分足らずで目的地に着きます。下車してから少し山道を歩きます。約10分で紅葉森林に着きます。紅葉森林はもともと山林森の隣に位置する原生林でした。921大地震後に川筋が塞がれて沼となりました。空高くそびえる柳筋群や杉林の長期間水に浸かったことで
ミスしたことによってかえって特徴的な景観を出しています。多くの観光客と撮影愛好家の皆様がその名に引き寄せられるようになりました。大湯森林に到着して上を仰ぎ見れば、真っ黒な杉の木がまっすぐに佇んでいるか、傾いて沼の中にあります。静かに水面に映し出される水と空が言葉を忘れるほど美しいです。奥深い山に位置するため、午後になると山の多様な天気の変化はここにさらなる美しさを添えます。数分間で晴れの空から雲霧立ち上る森の世界に変わります。曇りの時は通常霧を伴い、大湯森林に神秘のベールをかけ、さらにひっそりと朦朧とさせ、一層美しさが増します。晴れの日に青空の下に高くそびえる杉が林立します。水面に白雲が通り過ぎる影があり、森林は静謐な雰囲気で、名前の通り日常の悩みを忘れさせます。台湾旅手帳は台湾森林邪教風情の旅と題しましてお送りしていきます。さて、妖怪ウォッチというアニメが日本の子どもたちの間で大人気なのは皆さんご存知でしょうか。その妖怪人気がじわりじわりと台湾の子どもたちへも広がっているということなんですが、その妖怪人気はアニメだけではないんだそうです。その影響は東朝ウーロン茶の祖として有名なルーグを抜けた先、お茶屋さんの海盤を抜け、竹林を抜け、山道をずっと登った先の新東松林町の妖怪村が理由かもしれません。テーマパークのようなものを想像されるかもしれませんが、実際は妖怪テーマホテルを中心に周辺の商店が加わって妖怪村として観光地化された場所なんだそうです。オリジナルの妖怪グッズがたくさん販売されています。日本時代に台湾人の松林勝一さんと彼の雇い主であった久保田さんとの間に築かれた友情の記念村なんだそうです。久保田さんがゲゲゲの鬼太郎で有名な鳥取県の出身だったことから、妖怪の商店街を作り、松林妖怪村と名付けられました。日本風の建物と可愛くてユニークな妖怪たちが奇妙な世界に連れて行ってくれます。目玉親父のような形の台湾の人気デザート、タンユエンだけでなく、歩くだけで妖怪の世界を楽しむことができる、そしてその背景には日本人と台湾人の友情の物語があったなんていうのも素敵ですよね。さて、南東の秘境とも呼ばれるもう一つのぜひ行ってみたいスポットといえば大湯森林です。皆さんは台湾の九二一大地震をご存知でしょうか。1999年9月21日、台湾の中部の南東県を震源に
マグニチュード 7.6 もの大地震が台湾を襲い、大きな被害が出ました。山の形が変わるほど巨大な地震は川や雨水をせき止めため息となり、豊かな森林はやがて立ち枯れて現在の防有森林となりました。もともとは鬱蒼と茂る 杉林が覆われていたんですが、中部の地震により渓流がせき止められ次第に泥沼化していきました。かつての杉林が水に浸り、そのままの姿で朽ち果てていく中で独特な景観が生まれたんだそうです。地震で生まれた奇跡の森防有森林は、周囲の山に囲まれたロケーションがより神秘的な雰囲気を醸し出しています。防有森林のある山の海抜は約 2000m。 霧が発生しやすいこの地域ではその幻想的な姿が話題となり、人気の観光スポットになっています。防有するスポットとして注目され、ウェディングフォトの名所としても人気です。その規模はゆっくり歩いても30分から1時間程度のものですが、風もなく、ただ静かに佇む姿を映し出した水面も時に霧が立ち込める様子は、まさに憂いを忘れる森ということで、ふさわしい幻想的な森になっています。防有森林のベストシーズンは一般的に5月から6月と言われていますが、冬に入ると降水量がぐっと下がるため森林に水が張りにくくなっていきます。またシーズン中でも快晴の時は暑い日が続くと水が上がってしまうことがあるので、ただ水のない姿もこれはこれで違った魅力があるんだそうです。防有森林の森林市地域は台湾の高山茶と言われる有名な梨山、有山に並ぶお茶の名産地。特に標高が高く寒暖差が激しいこの地域では、大量の霧が茶畑に降り注ぎ、お茶の栽培にとって最高の条件をしています。この地で生まれ育った最高級のウーロン茶は多くの茶通に愛される一品です。防有森林を楽しんだ後は、爽やかで甘くフルーティーなお茶を楽しんでみてはいかがでしょうか。池塘から17km 離れたところにある杉林系風景区は国内で有名な景勝地です。921大地震により安定ワンドでは道路が寸断され、復旧後また東芝台風による土砂災害を被ったことでほぼ山中に孤立されましたが、後に地方政府の努力を通じてやがて安定トンネルの完成後、山林市生命のきらめきを取り戻し、国内の重要な観光名所になりました。山林市の標高は1600m から1800m。温暖なモンスーン気候です。雲と霧が立ち上り、一年中多様な変化をします。夏の平均気温は20度。涼しく快適な気候で、青い山と緑の水、清新な景色がレジャー、暑地に最適な場所です。一年中絶え間なく四季の花が咲きます。毎年冬の終わりから翌年の4月までが山林市有楽区の最高のお花見のシーズンです。季節の花の主人公は季節によって変化しますが、赤紫色の山桜、華やかで高貴なチューリップ、大変な風情を表す各種の茶花、
生まれつきの王者の風格、歴代の皇帝妃に愛されるボタンもあります。林山市は標高 1600m の山岳地帯にあります。気候は一年中かなり涼しいです。独特な気候はボタン栽培に最適です。毎年3月中旬から4月下旬頃がボタンの観賞に適した季節です。ボタン愛好家の皆さん、ぜひ山林新のボタンの季節をお見逃しなく。山林新の門に入った後、すぐに広大な山林の支流、透き通った杉の森、カラフルな紫陽花に心が惹かれます。山林新は高山の中に位置し、気候の変動がかなり大きく、観賞できる自然なスポットも多く、2日以上の旅を組まないと山林新の美しさは全部堪能できません。ここは山林新のテーマ館、山林新ホテルです。宿泊サービスを心からご提供いたします。台湾山林の美をぜひご堪能ください。山林市森林遊楽区を訪れる際、尊龍岩を最初の観光スポットにしてください。樹陰村から尊龍岩まで約3キロです。山林市森林遊楽区は専用の遊園地があります。訪れる人は利用することができます。約10分間で尊龍岩に到着します。尊龍岩はかつて烏孫滝とも呼ばれています。幅68メートル、深さ25メートル、高さ30メートルの尊龍岩洞、創造者の手業に共感します。広い洞窟の天井を見上げ、ぶら下がっている鍾乳石のツバメの巣、その岩壁から湧き出る泉、洞窟の外は緑にあふれる谷、空から舞い降りる泉、帰るのを忘れるほどの癒しを人々にもたらします。清流霊泉、行いては至る水の極まるところ、さしては見る雲の起きるとき、そこまで堪能しないと桃源郷の国を知ることはできないでしょう。尊龍岩の左側の岩壁を登って、約5分で先人たちが残した狭くて低いトンネルが見えます。このトンネルは100年以上の歴史があります。トンネルを抜けると目に浮かぶのが大しい神木です。さらに10分間歩くと有名な天地岩に着きます。岩壁に自然にできた2つの大きな穴は両目のように見えることから天地岩と名付けられました。山林市遊楽区は山あり水ありの景勝地です。天然の原始風景区には野鳥の鳴き声と花の香り以外に月ぬ山林風景と刻々と変化する雲の海、美しすぎる絶景が一日では鑑賞しきれません。本日の台湾旅手帳は台湾森林茶郷風情の旅としてお送りしてきましたが、皆さんいかがだったでしょうか。お茶好きの方には見逃せない内容だったのではないでしょうか。
さて次回の台湾旅手帳は台七線北部横貫航路の旅と題しましてお届けしていきます。ぜひ次回もお楽しみに。それでは次回またお会いしましょう。私司会の大久保真理子でした。さようなら。Thank you.